ポポルブフ第26章夜明け。ついに人々が待ちに待っていた夜が明け始めました。そしてこの時のためにバラムキツェ、バラムアカブとマフクタフがそれぞれ持ってきた3つの香を焚いて暁の星に捧げました。そして東の方に向かって踊りながら喜びの涙を流しました。そしてついに太陽が昇りました。人間も大小すべての動物も地上にあるすべての存在が喜びにあふれて太陽の出てくる方向に目を向けました。神官や公儀士、あらゆる部族の人々も喜びに満ちあふれ太陽を仰ぎ見ました。太陽は最初人間のような姿をしていて立ち上がって天に昇っていきました。その熱はとてつもなく強く、たちまちジメジメしていた地面を乾かしました。とある古文書によると、その太陽は現在の太陽と同じものではありませんでした。太陽の光を浴びると、トヒル、アウィリシュ、ハカウィツの神々はたちまち石になってしまいました。ピューマもジャガーもヘビやカンティも石になりました。だから人間は生き延びられたのです。太陽が輝くようになって、基地の人々はハカウィツの山の上で増え、この山に彼らの町を作りました。そしてバラムキツェ、バラムアカブ、マフクタフとイキバラムはカムクという歌を歌い出しました。その歌は彼らの悩み、悲しみを歌ったものでした。私たちはトランスイワの地で戦いに敗れた。そして私たちは兄弟たちと離れ離れになってしまった。私たちの兄弟はどこにいるのだろう。どこで日の出を迎えたのだろう。ヤギの人々は今はメキシコという国で暁を迎えている。他にもテペウ・オロマンと呼ばれる人々もトランスイワの地に残ってしまった。ハカウィツの山の近くの森の中にあるタムブの村に住んでいたタムブ部族の人たちも同じように悲しんでいました。彼らの神もトヒルだったからです。またラビナル部族の人々の神はフントフと言いましたが、それはトヒルと同じでした。しかしガクチケロ部族の言葉は違っていました。彼らの神の名はコウモリの館のチマルカンだったからです。アフポップソチルやアフポップシャヒルオウケの名前はこの神の名前からのものです。暗闇の中、トゥランスイワの地を去ったとき、彼らの言葉も神々によって変えられてしまったからでした。